はい、ではロボトレス競技午後の競技再開します。よろしくお願いします。それでは午後の部を開始いたします。同じ4番の方の授業をお願いいたします。はい、計測を開始してください。74番電気通信大学ロボメガ工房広岡祐樹さんのロボット新しい機体カッコ1です。はい、一層目スタートです。一層目スタートしました。ここで審査員の先生を紹介したいと思います。午前中に引き続き名城大学大原健一先生ここで停止をしてしまいましたので一層目リタイアとなります。一層目リタイアです。株式会社バンデンナムコエンターテインメント平川慎吾さんです。お願いいたします。はい、では次に2層目になります。持ち時間3分の間に3回走行することができます。その3回の間に、今のこの調整時間も含まれております。残り持ち時間2分を過ぎるところです。マウスの操作方法をスマホの画面でなんとこの時間が、はい、2層目スタートです。はい、スタートです。もう一回での走行です。2層目スタートしました。最後モードを変えてのリスタートというところでしょうか。コースアウトですので2走目がリタイアとなります。2走目コースアウトしてしまったのでリタイアとなります。コースアウトの定義ですけれども、上から見て、ロボットが一部がどこかの線に乗っていれば、コースアウトにはなりません。なのでケーブル1本でも上に乗っていれば OK です。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。ここで記録を起こせるか。3回走って、一番速いタイムが、その方の記録タイムとなります。ここで R10 を取られました。どうしても R10 が越せなかったですね。残念ですが3回目終わりです。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて出走番号75番の方をお願いいたします。はい、計測を開始してください。75番電気通信大学情報理科学理科学理科失礼いたしました情報理工学部知能機械工学科4年失礼いたしました。失礼しました、間違えました。電気通信大学ロボメカ工房、はい、1層目スタートです。ちょっと MC を検索します。松本信孝さんロボット名スマイリーです。さあゴールしました。ただいまの記録13秒945です。そうですね、午前中好タイムが連発しまして今1位が4秒695です。全長大体13メートルぐらいなのでかなりのスピードですね。決勝はこのタイムレースになりますので、はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。お、直線で、加速し始めてますね。1走目で覚えたコースを2走目で生かしてゴールしました。ただいまの記録、はい、8秒324です。で、今暫定13位です。例年30位ぐらいまでが決勝に上がれますが、毎年ちょっと変化します。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。さっきよりスピード上げてきましたね。ゴールしました。ただいまの記録7秒992、暫定11位です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて76番の方をお願いいたします。はい、計測を開始してください。今年はハイレベルですね、非常に。
電気通信大学ロボメカ工房松林智弘さんのロボットシャーリートライアルです。ありがとうございます。ここでゴールです。44秒994、はい、1層目スタートです。おめでとうございます。大丈夫か。でも以前から安定感がありますよね。安定に走行して今ゴールしました。記録11秒559、11秒559です。はい、2走目スタートです。ちなみにすごいストレートの加速がゴールしました。タイムの記録7秒330、7秒330、暫定9位です。さあ、まだタイム伸ばそうだけど、はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。お、だいぶ飛ばしてきた。ゴールしました。ただいまの記録6秒899です。6秒台でもまだ8位なんですよ。今年のレベル高さすごいですね。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて77番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。シンガポール技術技能教育機関ダリル・ジュア・ウィジョンさんのレオブルーです。床が綺麗だから。では、スタッフの皆さんに感謝いただいて、2課題枚数は、はい、1層目スタートです。マイスマスターという OB の1層目スタートしました。ゴールしました。ただいまの記録9秒172です。ここで2回目の走行リタイアです。1位走行は非常に安定した走りで、2位走行にもだいぶ期待が持てそうですね。さあ、2走行目どうなの。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。ストレートの伸びがゴールしました。ただいまの記録5秒485、暫定3位です。次が3回目の走行です。これでもまだ1位と1秒近く差があるっていうのがすごいです。今はかなり速い走行なんですが、はい、3走目です。やはりオートスタートでの3走目、最後の走行となります。ゴールしました。ただいまの記録5秒334、3位です、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。続いて78番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。いただきました。本当に成績のいいチームで、それ以外とても初めてとは思えないなと検索されているんですけれども、シンガポール技術技能教育機関モン・ウェイリーさんのギリ・ジョントです。失礼いたしました。ギリ・ジェントです。はい、1層目スタートです。1層目スタートしました。さあ、毎年好成績で帰っていかれる先生方ですけど、今年はどうか。ゴールしました。ただいまの記録9秒559です。9秒台でまだ20位なんですね。持ち時間3分で3回走行ができます。まず、1回目でコースの形を覚えて、2走目3走目でそのコースの内容に応じて、走っていくというのが多いですが、さあどういう動きなのか。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。ゴールしました。ただいまの記録5秒985です。さあ、4回目の走行です。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。
ただいまの記録5秒682、5秒682です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。もう直線車のトランボームとかも完全に同じスピードで走ってきますね。続いて79番の方です。はい、計測を開始ください。残り30秒。シンガポール技術技能教育機関ムハンマド・イドリスさんのロボット、キャリブレートです。はい、一走目スタートです。一走目スタートしました。なるほど。ぜひですね、来年とまたオートスタートでゴールを切るところを見たいと思います。楽しみにしています。ここでゴールです。ただいまの記録10秒618。10秒618です。ここ記録で、はい、おめでとうございます。ありますね。同じぐらいの記録でゴールです。最高記録は44秒994。残り持ち時間が2分となっております。ハナロボットダサリマでした。ありがとうございました。はい、2投目スタートです。それでは先頭4番です。スタートしました。ゴールです。ただいまの記録5秒623。5秒623です。さあ、だいぶまた高いタイムが出てきましたけど、あともう1回あります。はい、3走目スタートです。スタートしました。ゴールです。ただいまの記録5秒598。5秒598です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて出走番号80番の方です。男性に座ってもらった方がいいですかね。どなたか。はい、計測開始ください。シンガポール技術技能教育機関インティンハン・ジョナスさんのグリーンです。はい、一走目スタートです。普段はタレントだったり女優活動をされていらっしゃる。一走目スタートしました。シャワー走行ですが、ちょっと寄ってしまったようです。ゴールです。ただいまの記録9秒897。9秒897です。はい、2走目スタートです。これは手を上げてから持ち上げてしまう。今のは、2走目宣言した後に持ち上げてしまったので、サードトライ、セカンドトライを見たい。ピックアップ。なので今2走目はリタイア扱いになります。サードトライになります。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。おっと、車輪が絡まっちゃってみたいですね。はい、停止してしまいましたので、3走目リタイアとなります。1走目の記録9秒897が正式記録として残ります。サードトライフィニッシュ。 OK、 ありがとうございました。ありがとうございました。続いて81番の方お願いいたします。残り時間4分20秒。はい、計測開始ください。福井大学からくり工房アイシス長尾光一郎さんのロボットスパローです。はい、1走目スタートです。1走目スタートしました。ゴールです。サラヤマの記録10秒602。10秒602です。探索はすごい安定した地位走行ですね。
線に吸い付いてるよ。はい、2層目スタートです。なかなかこの迷路練習があって自宅でまず準備できないです。2層目スタートしました。ゴールです。ただいまの記録7秒406、7秒406です。探索走行では見事安定したゴールでした。最短記録は3回の3回なんか力隠し持ってる感じがします。もうちょっと上手。湯沢彩香さんでした。ありがとうございました。はい、3層目スタートです。続いて出走後3層目スタートしました。うわー、振ってしまった。コースアウトですので3走目はリタイアとなります。2走目の7秒406が記録です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて82番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。はい、1走目スタートです。福井大学からくり工房アイシス日比野翔輝さんロボット黄色いやつです。36秒303です。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。先ほどよりスピードが上がっております。あ、急停止、停止してしまいましたのでリタイアとなります。2走目はリタイアとなります。残り持ち時間1分45秒を切りました。出走5番です。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。はい、スタートです。先ほど止まってしまったところを乗り越えて、渡辺千恵子さんのロボットビオラです。こちら渡辺さんはなかなか見た目にいるのが大変的な、ゴールしました。ただいまの記録21秒918です。はい、ありがとうございました。続いて83番の方をお願いいたします。ケースを開始してください。リカダイマンスはフレッシュマンはステッパーでステッパーモーター。福井大学カラクリ工房アイシス三浦翔一郎さんのロボットキムワイパーです。気がついたら DC で作っていたので、そんなことあります。はい、一層目スタートです。旗を装着して、まあ、マラストになるんじゃないかっていう。はい、通れるか通れる。はい、1層目スタートしました。そうなんですね。旗がくるくる回りながら、これつけたはずだけど初めてなんです。止まらない、止まれませんでしたので、今の1層目は、痛い扱いになります。まあ、いろいろと DC モーターで作ったがゆえに発生した苦労が書いてあるんですけれども、設計ミスでリボを入れる場所を作ったのにリボのコードのことを考えずに作ったため、これ旗取ってうまくいったらちょっとコードがめちゃくちゃなってますよね。そうです、あっちが直ったらこっちがバグる状態で、ここまでどの大会も完走していなかったそうです。行きましょう。全日本大会21秒でゴールしましたね。すごい。はい、残り1分45秒。はい、2走目スタートです。DC でどこどこやってたらサークルの後輩やら同期にどんどん抜かされて辛いです。2走目スタートしました。大学の近くに住みたい、いろいろ書いてあるんですけれども、今度はコースアウト書いてあるんですけど、2走目はコースアウトでリタイアとなります。ただもう21秒なんで、もう圧倒的に抜き去ったんじゃないですか。肩を押して、うん、なんかね、こう結構振られてるんじゃないかなっていう。あ、根元が折れた。はい、残り1分8秒です。はい、21秒655でゴールしました。ではこちらも 最短経路が出なかったということは、残り持ち時間1分を切りました。
はい、3走目スタートです。完成度が高いよりちゃんと走ってほしいですね。3走目スタートしました。あ、これはもうダメです。これはダメ。昨日ちょっとボールの判定をかなり厳しくなってます。止まらない。止まらない。いや残念です。3走目も止まらなかったの で、 リタイアとなります。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて84番の方お願いいたします。お名前がスミレコさんで、はい、ケース公開してください。行ったことからビオラと名付けられたそうです。女性らしい。福井大学カラクリ工房アイシス伊藤瑞希さんロボットアイドラさんです。はい、コースアウトですので、1走目リタイアです。1走目コースアウトのためリタイアとなります。21秒631でゴールです。1回目、2回目、3回目と21秒台かなり安定してますね。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。何かどこかお店があったりとかお気に入りの場所があったりするのか。はい、コースアウトですのでリタイアとなります。2走目もコースアウトのためリタイアとなります。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。どうしてもあそこマーカー読んじゃうみたいですね。残念ですが3走目もリタイアとなります。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて85番の方が危険のため86番の方お願いいたします。はい、ケース交換してください。福井大学からくり工房アイシス竹内秀幸さんロボット、はい、イグリーンエイトです。1走目スタートしました。はい、ゴールしました。ただいまの記録12秒826。12秒826です。走り切ってもらいたい。21秒590。21秒590です。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。もっとちょっと揺らいでるけど交差せずにゴールしました。ただいまの記録7秒307。7秒307です。なかなかいいタイムが出ましたね。5回目の走馬です。今3走目スタートです。19秒台でもなくて21秒台。3走目スタートしました。あれちょっとずれちゃったかな。ゴールしました。ただいまの記録8秒406。8秒406です。2走目の7秒307が記録になります。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて87番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。はい、1走目スタートです。最後の走行です。91番中島さん、そろそろ準備をお願いします。ロボットレース中島さん、1走目スタートしました。福井大学からくり工房アイシス田中翔さんロボット、トゲあり、トゲなし、トゲトゲです。コースアウトですのでリタイアとなります。1走目はコースアウトのためリタイアとなります。はい、2走目スタートです。記録っていうのは勝ち負けがはっきりして、2走目スタートしました。ちょっと悔しい気持ちになっちゃいます。ロボ PR に先輩に丹精込めて作っていただいたものですか。間違いました。あ、それお前のやつがロボットのままでした。じゃあこれは自作のロボットです。自作です。ぜひ右下交際クリアできれば絶対に抜けれるってことですね。さっきの飛び出してしまったところはちゃんと行きましたね。ぜひ次回ゆっくり安定に走行しております。
ックロスができるのかわからないなといった。そしてまたクロスラインを越え、R10 を取ってしまった。ゴールだと思っちゃったのかな。停止してしまったため2走目はリタイアとなります。残り持ち時間およそ1分です。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。予選の時にも触れたんですけど、すごいギリギリの名前ですよね。前の先生、あとは持ち時間との勝負になるかな。なるほど。がコースアウトですので、3走目もリタイアとなります。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて88番の方お願いいたします。はい、計測開始してください。福井大学カラクリ工房アイシス西脇潤さんロボットスティーブです。はい、1勝目スタートです。100台以上のロボットが参加している中、無事6番ということは24番で予選を通過しました。失礼いたしました、1勝目スタートしました。失礼いたしました、25番で予選を通過しているので、まあ、もう遅いなんて言わせないよっていうところじゃないでしょうか。ゴールしました。ただいまの記録、はい、15秒663、15秒663です。1分17秒162です。おめでとうございます。スタートとゴールの時の、はい、2走目スタートです。独特ですね。2走目スタートしました。走り出しそうな音が。ゴールです。ただいまの記録13秒541、13秒541です。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。ゴールです。ただいまの記録11秒996、11秒996です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて89番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。福井大学カラクリ工房アイシス金谷レオンさんロボット、はい、1走目スタートです。ビット R2 です。1走目スタートしました。聞こえたでしょうか。聞こえてたのかな。スタートの音、タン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 っていうあれですね。よく走り出そうな F1 とかで聞く音が流れてます。1走目ゴールです。26秒892、26秒892です。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。最近でもよくみんな音を鳴らすマウスが増えてきたり、ゴールです。ただいまの記録21秒486、21秒486です。はい、3走目スタートです。はい、ゴールです。58秒771、58秒771です。ゴールです。ただいまの記録19秒967、19秒967です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて
91番、はい、計測を開始してください。90番の方が危険なため91番の方となります。はい、1走目スタートです。はい、1走目スタートしました。中島文隆さんのロボット、見かけ2、失礼いたしました、見かけ 2.1 です。はい、コースアウトなので1走目リタイアです。コースアウトのためリタイアとなります。はい、2走目スタートです。ちょっと予想外なところで外れていました。2走目スタートしました。残り時間50秒、これはギリギリ。どうやら再現性が発見されてきたので何かしら原因はあるらしいです。2層目もコースアウトのためリタイアとなります。あー、ここでストップです。やめときます。はい、では2層目で、終了ということで、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、すいません、一旦ちょっとゴールエリアの、調整します。位置の調整お願いします。スタートです。はい、じゃあ OK ですかね。はい、継続開始してください。しっかりと、なかなか持ち直すから強いですね。はい、1走目スタートです。佐藤祐介さんのロボット X1B です。普段小さい迷路でやっていて、ゴールしました。ただいまの記録10秒244、10秒244です。プロ工事に入ったのかな。武田祐一さんのロボット網膜1号でした。ありがとうございました。はい、2層目スタートです。2層目スタートしました。ゴールです。ただいまの記録9秒327です。だいぶ刻めてきましたけど、浜田さんもう少しいける。ロボットが初めて組み立てた。どうですか、難しかったですか。はい、3層目スタートです。3層目スタートしました。ちょっとスピードが乗り切りすぎましたかね。はい、では3走目リタイアとなります。ありがとうございました。ありがとうございました。しっかり決勝まで。続いて93番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。この、予選ではこの4分の1のサイズで、はい、1走目スタートです。初めてこのサイズになって、しかも時間も7分になりましたけれども、放送庫までいけそうですか。停止しましたので、1走目リタイアになります。ただいま走行しておりますのは東京電機大学ロボット研究会中里範之さんロボット680です。59秒53で1回目の記録が、2走目宣言してなかったので今のはカウント外です。次が2走目です。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。また停止しましたので2走目リタイアになります。2走目停止してしまったためリタイアとなります。はい、3走目スタートです。はい、残念ですが3走目のリタイアになります。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて94番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。東京電機大学ロボット研究会鈴木遥香さんロボット開運です。されておりませんが、カズさんのリーディングは59秒53で1回目の速攻ゴールしています。今スタート地点まで自分で戻ってきている最中です。
はい、準備ができたら教えてください。はい、磯目さんです。磯目スタートしました。はい、スタート地点まで戻ってきました。モニターの方修正しますので少しお待ちください。このガリガリの音は何なのかがすごく心配。多分ステッピングモーターの振動のネジがどっからのネジの音がしてる気がする。止まれるかですね。さあ止まれるか止まれるか止まれ止まれ止まれない。はい、残念ですが、スタートゴールエリア内では停止できませんでしたので1走目リタイアになります。1走目リタイアになります。残り持ち時間は1分10秒となっております。ゴールです。34秒30。ロボ PR に動いてほしいとあるんで動いてるじゃないですか。あとは止まれば。良かったですね。本当に男性4位につけました。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。さあ、あとは持ち時間との勝負というところですかね。バッテリーがだいぶ前に倒れそうだけど大丈夫。かろうじて、あ、まだ乗っかっている。さあ残り持ち時間が25秒です。落ちてしまった。あの別にバッテリー落ちたから失格ってことはないので大丈夫です。ただリチウムポリマーだと思うんで燃えないようにだけ気をつけてください。さあ残り持ち時間が5秒。タイムアウト。はい、持ち時間過ぎましたので、ロボットを取ってください。お願いします。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて95番の方があり危険のため96番の方お願いいたします。はい、計測を始めてください。成長性があります。東京電機大学ロボット研究会部高橋亮さんロボットプレッシャーです。先ほどの記録3、はい、1走目スタートです。4秒300が綺麗にまっすぐ行きましたけど、そこにラインはないです。それで、コースアウトです。1走目コースアウトのためリタイアとなります。ストップ OK です。つまずいたのがゴール直前で良かったですね。ギリギリ5秒も下に進みました。2走目始めますか。はい、じゃあ2走目スタートです。5回目最後の走行です。残り時間33秒。ギリギリゴールできるかというところでしょうか。やめとく。はい、ではここで、終了ということになります。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて97番の方お願いいたします。はい、計測を始めてください。長野工科短期大学大口亮太さんロボット玉森です。はい、準備ができたら、教えてください。はい、1走目スタートです。1走目スタートしました。ここで止まってしまったようです。スマホを使って動いています。これは36秒27
という記録でした。だから4回目の投稿の方が早い記録であります。30秒4回目のアウトのため1投目にダイエットになります。有吉さんのロボットビビンスでした。ありがとうございました。はい、2層目スタートです。埼玉県立新潟高校技術高校宮沢2層目スタートしました。ドレイクです。コースアウトですね。コースアウトです。2層目コースアウトのためリタイアとなります。宮沢さん、1人になりますがいかがですか。自信のほどはちょっと変ですかね。はい、3層目スタートです。3層目スタートしました。斜め走行があれば速いというコースなんですね。この心配になっていた曲がり口が多い位置を進んでまいりました。はい、アウトです。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて98番の方をお願いいたします。56秒024です。はい、計測を開始してください。長野工科短期大学山崎優斗さんロボットボールロボ SP です。2回目の走行です。今この新座走行で伴走を作っている1層目スタートです。はい、1層目リタイアです。コース上に停止してしまったためリタイアとなります。はい、1層目停止のためリタイアとなります。成績が高校生ながら、はい、2層目スタートです。これで31秒902です。おめでとうございます。1層目スタートしました。国連監督は確かフレッシュマンクラスの東証に新座総合の子を呼んだ理由があって、アウトですね。2層目、コースアウトです。コースアウトのためリタイアとなります。残り持ち時間は1分50秒切りました。かなり女性が多いです。はい、3層目スタートです。最速までのパラメーターですから、コースアウトです。コースアウトのためリタイアとなります。はい、残念ですが、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて99番の方お願いいたします。はい、ゴールです。31秒376。はい、計算を開始してください。はい、1層目スタートです。1層目スタートしました。渋谷教育学園幕張中学校電気部成田相馬さん1-1、11番です。4回目の走行ですが、ここでストップです。ライン上を走っていく。2の直後から宮田さんが横です。やっぱりすぐ分かるものなんですね。スラロームを乗り越えて次は5回目、最後の走行です。ここでクロスラインでどうなるか。もうちゃんとで5回目最後の突破でした。再びクロスラインを乗り越え。ありがとうございました。あとはゴールで止まるか。それでは出走9番です。あとちょっとだ。ゴールだ。止まるか。止まるか。止まれ。スタートです。
はい、止まりませんでしたので残念ながら1走目、リタイアとなります。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。いつでも開発が崖っぷちだから崖っぷちアタッカーと名付けられたそうです。残念ながら持ち時間経過してしまいましたので終わりとなります。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて昨日の方をお願いいたします。おめでとうございます。はい、それでは計測を始めてください。渋谷教育学園幕張中学校電気部辰崎ノイさんのことメーター君です。はい、準備ができたらしてください。はい、一走目スタートです。スムーズに走行しております。そんなスパンでそんなきっかけでロボットって頑張って作れるのがすごい。さあクロスも超えましたね。あとは R15 をクリアしてあとは止まるだけ。止まった、はい、ただいまの記録17秒461。17秒461です。終わりしますね。もうちょっと。はい、そうでスタートです。正面スタートしました。先ほどよりも次が3回目の投稿でスピードが上がっています。それは悔しい。でも動きが全体的に安定しているので安心してみてはですね。ゴールです。ただいまの記録17秒451。17秒451です。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。1走目と2走目が 0.01 しかないんでものすごい正確なんだろうと作ります。中学1年生でこのロボットが作れるというのはすごいことです。なかなかすごいですよ。行きました。ゴールです。大学1年生で作れなくてゴールしました。ただいまの記録16秒464です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて101番の方が危険のため102番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。さあ、4回目の走行です。青山学院大学ロボコンプロジェクト小名田拓也さんロボットヌルです。はい、準備ができたら合図してください。はい、1走目スタートです。後ろから押すのは NG だからね。痛いですね。はい、分かりました。残念ですがゴールです。29秒005です。じゃあ次が2走目。2走目が痛いになります。次が開発投稿です。ロボット女子会って今どのくらいメンバーいるんですか。はい、2走目でスタートです。2走目スタートしました。震えながらも投稿しております。ゴールです。29秒039。あとはゴールで止まり29秒005が最短記録でした。止まれるか。ああ止まれない。止まれませんでしたのでこちらの2走目はリタイアとなります。続
いて3走目となります。残り持ち時間が1分25秒となっております。はい、次がラストですね。はい、3走目スタートです。スタートです。3走目ギタイアス分かりました。残念ですが、今回はまた待ってます。ありがとうございました。ありがとうございます。続いて103番の方が危険なため、104番の方お願いいたします。はい、ケース公開してください。はい、1走目スタートです。1走目スタートしました。コースアウトしてしまいましたのでリタイアになります。ただいま競技を行っているのは職業能力開発総合大学校。はい、2走目スタートです。ロボット部エボ・マナミさんロボットスワローです。ちょっとまあコーナーが曲がりきれないですね。2走目もリタイアです。2走目もリタイアです。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。ここまた曲がれない。残念です。あ、うまい。酸素料理大変になりました。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて105番の方お願いいたします。はい、ケース公開してください。111番以降の方準備お願いします。はい、1走目スタートです。1走目スタートしました。島根職業能力開発短期大学校吉村直行さんロボットギャラポリシージュニア2号です。停止してしまいましたので1走目リタイアになります。1走目リタイアとなります。クロス部分をゴールマーカーだと勘違いしたのかもしれないですね。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。まだ帰ってこないみたいですね。まあ、先ほどのクロスラインもまた止まってしまいました。ました。もしかしたらロジックが側で何かしらエラーがあるのかもしれないですね。同じところというところは。さあ、残り持ち時間が1分45秒です。塚さん、今スマホ持ち上げて結構帰るの待ってるよって状態だったんですよ。3回目のコールです。次がラストです。さあ、残り時間4分です。3回目の走行です。コースアウト今ギリギリクロスライン越え止まりました。ただいま、ちょっと待ってください。そのままでゴール判定が、はい、帰ってきました。お呼び出し申し上げます。ロボットレース112番の関さんいらっしゃいましたらご準備お願いします。審議の結果、ただいまの記録12秒688が正式記録として残ります。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて106番の方お願いいたします。はい、ケース公開してください。はい、磯部さんです。1走目スタートしました。島根 職業能力開発短期大学校田柄貴樹さんのロボットギャラポリシージュニア1号機です。ゴールです。1走目の記録10秒147です。これはフレッシュマンなのか。はい、ゴールです。はい、準備できたらします。はい、2走目スタートです。2走目スタートしました。そうですね、今までの暫定トップが21秒でしたので10秒近く、1秒以上開いてのゴールです。逆走をして止まってしまいましたので、2走目はリタイアとなります。2走目は停止してしまったためリタイアとなります。はい、次3走目ですね。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。さあ、
カード地点まで戻ってまいりました。次が3回目の走行です。ゴールしました。ただいまの記録10秒171です。はい、三走目の、1走目の記録ですね。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて各7番の方お願いいたします。はい、ケースを開始してください。東京都市大学寄進会学生会服部大輔さんのロボット。はい、1走目スタートです。牛風です。さらに速度を上げていくんでしょうか。108番、109番、110番の方が、危険になってますので、次は111番ですね。次が4回目。停止してしまいましたので、1走目、こちらで、リタイアとなります。あ、そうですね、斜めではなかったかも。1走目、リタイアとなります。はい、2走目スタートです。111番の方も危険でしたね。112番の方、選手控え席でお願いします。壊さないで。危なすぎだよ。ここはクリアですね。で、ひよったひよったと言われています。ゴールです。13秒016。さあ、クロスを止められたので、あとは止まるだけ。ボールゲートくぐり止まるか。遅くなってます。止まれない。止まれませんでしたので、こちらの記録はリタイア扱いとなります。はい、3走目スタートです。多分間違えたんですよ。そうですよね、きっと。3走目最後の走行がスタートしました。なんで間違えちゃったんですか。2回目の記録8秒961が最短記録でした。スタートは8番でした。ありがとうございました。それでは出走11番です。クロスライン上でここで止まってしまいましたので、リタイアとなります。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて108番から111番の方が危険のため、112番の方をお願いいたします。出走15番の方が終わり次第10分間の休憩とさせていただきます。はい、計測を開始してください。日本工業大学マイクロコンピューター研究部関修也さんロボット、出走 MCR 君です。今1回目の走行がストップいたしました。次が2回目の走行です。早稲田大学マイクロマースクラブ松田剛さんのロボットフィリップです。はい、一走目スタートです。一走目スタートしました。例年逆走ってあんまりいないんですけど、今年もう一人いたので。そうそう。なかなかね、ここ5、6年逆走いなかったんですよ。なので、いつもと逆回りなんですよ、実は。今回のコースって。はい、ゴールしました。ただいまの記録26秒229。26秒229です。はい、オートスタートで2回目の走行がスタートしました。これすごい振動してるけど、ギアも コースアウトしてしまいましたので、2走目はリタイアになります。2走目コースアウトのためリタイアとなります。ロボット PR に友達が指を切って血を流しながら作ってくれたとか、その友達の分まで頑張ってほしいです。さあ、次3回目ですね。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。今回センサーを2段式に変更されたそうです。 P センサーから P ソケットを使って2枚のユニバーサルシマホ連接。微妙な振り幅のコーナーなんで、直線の勘違いしちゃったりするんですね。さあ、ここまでは行けたぞ。止まる場所が違う。あとちょっと前で止まってく。あとちょっと走ってくれればよかった。残念ですが、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。
続いて113番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。渋谷教育学園、はい、1層目スタートです。渋谷教育学園幕張中学校電気部、太田智也さんのロボットナドルスです。1層目安定しながらスタートしました。外乱に負けないようにダンボールで覆ってるんですかね。ノイズ、照明とかが入っちゃうとちゃんと読み取れないっていう。プログラミング的に解決する方法もありますけど、まあ手っ取り早いのはこういう差しをつけちゃうんですよね。太田さんも中学1年生らしいんですけど、やっぱり中学生でここまでっていうのは、そもそもだから判断付け初めてですとかそのレベルの子たちも多いので、それでちゃんとまず動くものを作るっていうのがすごく、第一段階としても大事ですよね。肩を刺してしまうというジクソスがどうやらあるらしくて、MC の私としてはどうしたことかと頭を悩ませているんですけれども、多分僕が大学1年生の時これぐらいでした。確か授業で作ったのか、すると将来有望の選手になるかもしれない。続けていけばぜひ続けていただきたい。やっぱり続けてどんどんこう成長していくっていうのはすごく大事なので、まあ、そこら辺は先生方がしっかりとやってくれるに違いないと思います。さあ、あとは止まれれば、止まれ、止まってくれ、止まって、止まって、止まって、ね、止まって、お願い止まって、止まれない。1投目は、リタイアとなります。残り持ち時間が45秒です。はい、2層目スタートです。2層目スタートしました。残念ですがここまでとなります。今度は止まれるようになりましょう。ありがとうございました。ありがとうございました。こんな伝統があっていいのか。114番の方お願いいたします。はい、では計測を開始してください。なんか今までずっとこう若い学生さんが習ったのがいきなりこうグッとアダルティな感じの待ち合い席になりました。年齢層が一気に上がりました。はい、1層目スタートです。1層目スタートしました。千葉県立清水高等学校機械科、浅野俊明さんロボット、オコジョです。さあ、止まれるか。止まれない、止まれない。残念ですが、1層目リタイアになります。はい、これです。34秒333です。先ほど関節壁が壊れてしまって、トラブルがあった回ですね。2回目の走行は2セットして完走せず進めております。ここテクニカルシートに浅野さんの競技利益があるんですが、ここで4年間連続で予選落ちしているので、今年こそは予選突破してほしいです。ということはまず止まれることが大事です。まず大事に止まることが大事。です。残り持ち時間1分45秒です。はい、2層目スタートです。2層目スタートしました。あれ、止まっちゃった。停止してしまいましたので、2層目もリタイアとなります。
さあ残り時間1分12秒そうです、25秒219、25秒3層目スタートです。スラローム上走行でも今日が初めて。さあクリアしてクロスラインもクロスも OK、 R10 もクリア、あとは止まるだけ。止まりました。ただいまの記録13秒782です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて115番の方お願いいたします。はい、継続開始してください。スタート地まで戻ってまいりました。次が4回目の走行です。はい、磯目スタートです。1回目の走行が34秒という記録でしたが、1回目、3回目その2回目磯目スタートしました。大日向たかみさんロボット TERT です。止まってゴールしました。ただいまの記録9秒235です。センサー周りがだいぶ立体的な作りになってるんですよね。この時点で粘り強く出番。はい、2層目スタートです。2層目スタートしました。これは止まった。ただいまの記録6秒031、暫定9位です。さあ4回目の投稿も記録25秒でした。では次がラストですね。はい、では準備ができたら合図してください。はい、3層目スタートです。3層目スタートしました。ゴール、ただいまの記録5秒289、暫定3位です。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。続いて106番の方が危険のため117番の方お願いいたします。はい、継続開始ください。はい、1層目スタートです。25秒281です。無事5回中4回25秒台でゴールをしました。最初の記録は25秒29でした。スタートしました。伊藤久志さんのロボットスカイレイカー2型です。まだライン上にはいるのと逆走はしてはいるんですけれども、戻るか戻れるか、あはい、リタイアを取ります。1投目リタイアとなります。しめぎ翔太郎さんのロボットベッキーマスでした。ありがとうございました。今年のコースは最初からいきなりコーナーになるので、こう最初のコーナーで発散してしまうとどうしても収集が難しいですね。2層目スタートでいいですね。2層目スタートしました。さあここちゃんと曲がれるか。こちらですね、金沢花の大会前にマウントが壊れてしまったので、ここから作り直してもういった。今ゴールです28秒283。さあ続いてのコーナー28秒283です。おめでとうございます。コーナーに入り始め順調に進んでおります。お、ここでお、お、乗り越えた。あとでこの直線が。伊藤さん、残念なお知らせです。あと持ち時間の1分です。1分を切りました。さあ残り1分でどこまで進めるか。しまった。はい、停止しましたのでリタイアとなります。停止のため2層目リタイアとなります。続いて3層目も残り時間が30秒切りました。そうですよね、焼けたら交換すれば
タイアということでよろしいですか。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いて118番の方お願いいたします。はい、計測を開始してください。はい、1走目スタートです。そんなものを手作りする部がする。ハウス以外には何か作ってたりするんですか。1走目スタートしました。幼いみきおさんロボット。幼いみきおさんロボット。あれですよね、上についてるカメラで、撮っているんですか。白い輪っかはガイドですか。ただいま競技を行っていますのは、はい、2走目スタートです。幼いみきおさんロボット、ディスカバリー01です。になります。カメラでトレースするのはやっぱり難しいんですか。やっぱりあの画像情報なので、あの速度ももちろん大事ですし、その中からどういうふうにラインを抽出するかっていうところが今度、必要になるので、難易度としては非常に高くなりますよね。はい、3走目スタートです。3走目スタートしました。さあ曲がれるか。曲がれない。残念ながらコースアウトになります。でもチャレンジとしてはこういうロボットが出てきてもらえるのは嬉しいですね。ありがとうございました。ありがとうございました。続いて119番の方をお願いいたします。はい、計測を開始してください。なんかすげえもん出てきた。はい、1走目スタートです。ただいま競技を行っておりますのは松谷浅見様ロボットボニータです。これはもしかしたら重量が多くて動かないっていうオチじゃないですか。カメラとモバイルバッテリーに積んでます。あ、まさかのオートスタートです。スタートゲートをくぐり ただいま一走目スタートしました。いきなり加速したら面白いです、ね、これもしかしてフレームレートがめっちゃ低い。あれを処理した秒何フレームぐらいですかこれ。あー、そういう。さあ残り持ち時間1分40秒でどこまで進めるか。一応ルール規定上は2秒以上静止するとリタイアとみなすっていう。これはまだセーフですか。あの、うん、なんかギリギリ回避してるのに計算してるかのように。一応動いてる。さあ最初のコーナーをもうすぐ終えました。そうですね、昔あの春日先生が最初のコーナー曲がれるかどうかが大事なのにって言われたことです。28秒268です。さあ残り持ち時間1分を切ります。残り時間で2つ目のコーナーを超えてほしい。あのラスパイはマウスで結構最近出てきましたけど、トレースが実はあんまなくて、多分今回初めてぐらいじゃないですか、ね、箱も含めて。ただいま2つ目のコーナーに差し掛かっております。確かにそれでラスパイなんで画像処理っていうのは何となくページは開くんですけど。さあ残り持ち時間20秒を切りました。せめてコーナーだけは乗り越えて2つ目のコーナー乗り切りました。さあ残り時間5秒。
はい、残念ですが持ち時間過ぎましたので、はい、ここまでとなります。ありがとうございました。ありがとうございました。ここで MC バトンタッチしたいと思います。ありがとうございました。変わりまして浜本しおりが担当いたします。よろしくお願いいたします。それでは121番の方お願いします。はい、計測を開始してください。ありがとうございました。次は引き走行でゴールシュートの期待です。さあ、金沢と高専の形が続きます。はい、一走目スタートで、はい、スタートいたしました。こちら野村慎之介さんのロボットニューエネルギービルドです。14番です。金沢高専マスノーブ八千優優さんのロボットスノットイレギュラーです。ゴール記録11秒092、11秒092です。ここでストップです。次が2回目の走行です。そのこの常連の安定度っていうのがすごいですねそうですね。具合で動かなくなったり、まっすぐ走らなかったりすることがあるそうです。余裕2分15秒。さあ、まだもう2回あります。はい、具合が多いのは治りましたか。はい、2走目スタートです。さあ2走目スタート、おっと覚えているのが早い。さあ、コーナーも大丈夫、記録6秒552、6秒552です。いや、これでも12位だってこれで12位です。すごいですね。途中心からずれたような走りをしています。今年設計間違えたはい、3走目スタートです。3回目の走行スタート。さあ、2回目の記録を超えられますでしょうか。ゴール記録6秒442、6秒442、1つ順位上がりました。はい、順位11位となりました。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。野村慎之介さんでした。続きまして122番の方、ご準備をお願いいたします。3回目の走行です。はい、計測を開始してください。あー、やっぱりそこで壁作っちゃうの多いですね。こちら神奈川県立生田高校パソコン研究部の大貫敦さんのロボットドリー 17R です。はい、1走目スタートです。スタートいたしました。そう、がっつりとしたロボットさんですね。大貫さんのロボットは年々完成度が高くなってるんでしょうか。記録17秒162、17秒162です。先生の目から見て、金沢高専の何度も1台ありますけれど、マウスは何か違いがありますか。はい、2走目スタートです。特に違いはないです。さあ、2回目スタートです。確かに、おー、直線が伸びる、速い。二走行も安定 してますね。そうですね。これ以上スピード上げると発散しそうな感じがさあ、ゴールですが、ここらそう、昔誰かが言いましたけど、ロボットを褒めるとその直後にこけるっていう。こけました。4回目リタイアです。次が5回目。残念ながら2回目は止まれなかったんですが。まだ1回あります。はい、3回目の走行がございます。はい、3走目スタートです。3回目スタート。あれ？おっと、ああ。惜しい。惜しい。直線で今溜めたかと思えばはみ出してしまいました。もう一本って感じでした。はい。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。大貫敦さんでした。それでは123番の方お願いします。はい、計測を開始してください。こちら埼玉県立秩父農工科学高等学校農工科学高等学校の岩崎さんのロボットです。15番の方が終わり次第10分間の休憩、準備ができたらします。はい、1走目スタートです。出走15番、金沢高専発音部出口康明さんのロボットゲート名です。ロボット名は後ろにブラブラしちゃってるのはあれは強そうな名前。さあ、ゴール記録は8秒891、8秒891です。さあ、まずまずのタイムになりました。はい、2走目スタートです。早速振り下ろされちゃってたけど、さあ、2度目の走行、昨年は予選普通科となっておりますが、今年はいけるんじゃないかっていうタイムが1回目から出てますね。さあ、ゴール、はい、記録8秒530、8秒530です。ただ今年は参加者の皆さんが多いのとレベルがとんでもなく高いなって。そうです、2回壊してるそうですけれども。はい、3走目スタートです。結構大変でした。何壊しちゃったんですか。
さあ3回目スタートです。じゃあ普段は先ほど浦川さんおっしゃってたように左じゃなくて右回りなんですね。今年変えました。今年28秒はい、はい、8秒5位中2秒5位中はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、お願いします。はい、計測を開始してください。こちらは千葉県立船橋高等技術専門校厚木ロボット研究会所属の志村健吾さんのロボットです。決勝までこう進めましたゲートウェイ。はい、1層目スタートです。どうしてもあのロボット名はドリーマーです。ベンチがブラブラしてスタート前にくるって回りますね。それで今あのセンサーのキャリブレーションをしてどれが白かどれが黒かという指示を探してるんですね。はい、ゴールです。記録12秒741です。よく車体をコロコロして線を読んでるのは見ますけど、今みたいにこうロボット自身が来るっていうのはあまり見かけないですね。まあ、でもその方が、はい、あの本当はいいんですけどね。あ、そうなんですか。自分で押し寄るとはリスクが減るので。お、そうなんですね。おお、またくるっと。はい、2走目スタートです。はい、2度目の走行、だいぶスピード上がっております。大丈夫か、コーナーとか心配。大丈夫、はい、はい、ゴールです。記録5秒753。暫定8位です。1位です。これ5秒、5秒がめちゃくちゃいらっしゃるんですよね。人数私はね、かなり高いですよ。はい、大丈夫です。4秒台になると2位になります。です。その無茶なこと言ってた。4秒出したら2位になれる。はい、ゴールです。まあ、今4秒台1人しかいないんで。16秒213です。さあ、最後の走行です。はい、3走目。あっと、ここで。はい、3走目スタートです。まあ、全長しちゃうと。3回目スタート、速度上がってます。コーナーどうだ、曲がるな。おお、いけました。5秒5秒2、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 
位の4秒695っていう記録がどれだけすごいかさあ、残り時間30秒切りました。あ、意外と時間がない。さあ調整終わりか。はい、3度目スタートです。3度目スタート。さあどうかな、ゴール記録6秒0476秒0470。はい、ありがとうございました。今回はゆうさんでした。それでは126番の方はご準備をお願いいたします。はい、お願いします。こちらは千葉県立船橋高等技術専門校システム設計科、はい、どのくらいの価格があるんですかね。山本大成さんのロボットキミコです。座ってしまいそうです。はい、一層目スタートです。出口朝日さんのロボットゲートウェイでした。ありがとうございました。1回目の記録は24秒698でした。ではここで10分間の小休憩とさせていただきます。頭が大型の小休憩とさせていただきます。結構主流なんですよね。基本的には回転軸に回すと、はい、一層目いく、はい、終了ですね。11秒584です。再開は3時10分です。再開は3時10分です。真ん中から広がって、そうですね、回復ロボットの中心軸を考えると、はい、あれくらいの位置がやっぱりやった方が適してはいいですね。このタイプはあまり逆走しそうにないイメージがあります。さあ次が2度目の走行です。はい、2走目スタートです。2回目の走行スタートを速度を上げました。カーブはちょっと慎重に曲がってます。はい、ゴールです。記録6秒834です。次が3回目、はい、最後の走行となります。着実に、大体皆さんは1回目のタイムから半分くらいに絞られます。最後の走行、どれだけパラメーター上げてくれるのかな、楽しみです。はい、3走目スタートです。3回目スタート。さあ、さっきよりちょっと上がってるかな。ゴール記録6秒631刻みました。ありがとうございました。山本大成さんのユミコでした。はい、ありがとうございました。それでは127番の方ご準備をお願いいたします。こちらも千葉県立船橋高等技術専門校システム設計科。はい、計測を開始してください。河津俊樹さんのロボットアルファバレーノです。はい、一層目スタートです。はい、2走目スタートです。2回目の走行スタート。さあ、若干速度上げました。なんかずれてる。あら、しかしゴールです。記録7秒607。ちょっとふわっとしました。なんか加速するポイントが若干違ったような気がしたので、もしかしたらどっかでマーカー飛ばしちゃってるのかな。ちょっと心配ですが、最後の走行です。はい、3走目スタートです。さあ、3回目の走行大丈夫でしょうか。なんとか大丈夫そう。さあ、ゴール記録7秒697。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。川津俊樹さんでした。続きまして128番の方ご準備をお願いいたします。はい、お願いします。こちらも音楽が可愛いのが聞こえてきます。
ちら千葉県立船橋高等技術専門校システム設計科新庄健太さんと上田大地さんのマークで SU です。はい、磯部スタートです。1回目スタートです。お二人で作成してお二人のイニシャルを取ったロボットということで、まだ競技会歴1年目だそうです。はい、磯部スタートです。磯部スタートです。さあ、スピード上がってますか？大丈夫、安定してます。ゴール記録6秒982です。3回目スタートです。3回目スタートです。現時点で実装できていないとのことなので、今度はコースアウトなので3走目はリタイエになります。はい、2回目のタイムが記録となりますね。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。それでは129番の方、ご準備をお願いいたします。はい、計測開始ください。こちらも千葉県立船橋高等技術専門校システム設計科の梶原玲さん、江上節さんのロボットロッソ・ファルファッタです。はい、1走目スタートです。1回目スタートです。難しい名前だなと思ったらイタリア語でした。赤い蝶という意味なんでしょうか。さあ、ホールです。はい、はい、大丈夫です。はい、記録12秒628。今ちょっとゴールしてからラインわーっといったのでびっくりしました。一応あのスタートゴールエリアに何で止まればいいっていうか、はい、別に線の上とは、まあ、実は言ってないんですよ。言ってないですね。はい、2走目スタートです。2回目スタートです。さあ、速度上げてゴールへ向かいます。ゴール記録7秒227です。まるで運転免許の試験問題のような日本語がちょっと難しいようですが、そこを読み取ればちょっといいことあるかな。さあ、次ラストですね。はい、はい、3走目スタートです。3回目スタートです。3走目を宣言してから持ち上げてしまったので、今のは、リタイア扱いとなります。残念。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは、実装番号130番の方、ご準備お願いします。はい、お願いします。高等技術専門校システム設計科の熊本ゆいかさんのロボットパストラーレです。はい、1走目スタートです。スタートしました。さあ、同じお名前として頑張ってほしい。一緒ですね。さあ、1回目ゴールでございます。ゴールです。記録12秒680です。もう12秒台が普通に感じてきてしまう恐怖。
すごいです。次が2回目の走行となります。はい、2走目スタートです。アウト、はい、コースアウトです。残念、リタイアです。速度がだいぶ速かったのですが飛び出してしまいました、ね、それかデータを取ったのが少し壊れてしまっているかもしれません。次が泣いても笑っても最後の走行です。はい、3回目スタートです。何回目スタート。じゃあもっとちょっとおかしいぞ。ちょっとブルブルしてるけどなんとかゴール。記録7秒065です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。それでは出走番号131番の方ご準備をお願いいたします。はい、お願いします。こちらも千葉県立船橋高等技術専門校システム設計科の田村直樹さんのアンノーンです。名前が決まらなかったからアンノーンということで、なんかでも未知の何かを秘めているようなお名前でもある気がします。はい、1回目スタートです。1回目スタートです。本来トレースってすごく大変なはずなのに10秒台を1走目で普通になってきちゃった。11秒064、大体11秒064で40位って、ね、そうですね、40位ですもんね。早いと思うんですけど意味が分かる。走り切るだけでも素晴らしいのに、皆様1回目からかなり高タイム。だから平均1秒、毎秒1秒以上のロボットが40台近くいるってことですか。そうですね。はい、2走目スタートです。2走目スタートです。直線の速度を上げておりますが、アウト、コースアウトです。残念、カーブが速度を見落ちなかったでしょうか。さあ次がラスト3走目ですね、はい、まだ1時間1分30秒近くありますので落ち着いていきましょう、調節していただきましょう。早く行きたいですけどマーカーの読み違いや脱線は怖いですよね。はい、3走目スタートです。さあ3回目スタート。ちょっとあれ、直線で今ちょっと戸惑ったかと思えばカーブかなり豪快に行きましたね。はい、7秒745です。はい、じゃあ3走目のタイムですが採用されております、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。だから何分でした。それでは132番の方ご準備をお願いいたします。はい、お願いします。こちらも千葉県立船橋高等技術専門校システム設計科の西野さときさんのロボットアポカリプスです。はい、磯部さんです。耳寄りの情報でスタートしました。すごいです。ロボット名の由来は今までの全てのロボットの走りを過去のものにして勝利することを願って、目標がすごく大きい、すごい。さあゴールです。記録12秒642です。これを聞いたら某アニメを思い出しました。さあまだ残り時間は2分近くあります。はい。まだ次が2走目です。はい、2走目スタートです。スタートしました。早い。さあ、あーっとカーブが。このね、こうスラロームは結構いやらしいんですよね、はい、スピードバフが振られてしまうし、残念ながら2回目リタイア、次が3回目の走行です。かといったらそこをまっすぐ走ればタイムの短縮は大幅に変わりますからね。そうですね、地味な直線ですね。東京工業大学ロボット地味だけど手強いチーズという歌に立つ周り角を U ターンコクってするよりも難しいかもしれません。中途半端に曲がってるんです。まだチームを作ったばかりの1点目なので固定だとかいろいろ迷いが、確かにここを直線で突っ切れたら、はい、3走目スタートです。ぜひ、
3回目の走行の先輩がさあどうなる、あどうしてもあそこを早く続けられなかったですね。そうですね、残念です。期待へとなります。次は友達してます。ありがとうございました。白田さんでした。続きまして133番の方が危険となりますので、134番の方ご準備をお願いいたします。小沢先生いるけど多分、そうですね、危険ということになりますかね。はい、はい、検査を開始してください。こちらは埼玉県立新座総合技術高校の畠山和明さんのロボット天秤20です。モールの探索をするとのことです。残り時間3分に近づこうとしているので少し時間的に厳しい。はい、急ぐスタートです。お、ピヨピヨスタートしました。可愛い音とともにスタート。さあ、1回目から早い気がします。さあこれは、はい、記録7秒7273。オートスタートでいきます。お、オートきます。次が3回目の走行です。ピヨピヨ、さあ触らずとも2回目、自分で走行スタート。このオートスタートって結構大変なんですよね。そうなんですよ、オートスタート3回とも成功すると気持ちいいんですけど。そうですね、そう、こけちゃうとすごいなんか残念な気分。お、3回目もいきます。ただいまの記録は7秒55だが、さあ、3回とも、あーだー、上から止まっちゃった。上から止まっちゃいました。残念、リタイアです。さあ、記録は、2回目ですね。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。畠山さん、高橋さんでした。それでは、135番の方ご準備をお願いいたします。はい、お願いします。計測を開始してください。こちら埼玉県立新座総合技術高校の大橋達也さんのロボット大橋達也、大橋達也、えっと、アジはお魚のアジです。なんか先生方は釣りが好きなんでしょうか。釣り具だったりの名前がロボットについてますね。まだちょっと見守ってハラハラしてもいてもらわないと。アジが釣りたいって書いてあります。はい、一層目スタートです。1分35秒、1回目の合計記録は37秒でしたので、記録を沸かない限りにはマジで何にしても美味しいですよね。さあ、1回目順調にゴール、記録10秒115です。さあ、1回目10秒ということは2走目7秒とか6秒とかなるんでしょうか。ああ、後ろに生徒が続いてますから。そうですね、すごい生徒さんずらっと背中を見せてくれるんだ。先生責任重大です。やめて。さあ、持ち時間は1分50秒を切ります。だいぶ生徒さん続きますもんね。はい、いいそうです。さあ、2回目スタート。若干先生、首をかしげていらっしゃったのはなぜでしょうか。ちょっと気になりました。さあ、ゴール、記録9秒301、刻みます。ということは多分次も刻んでくる。ちょこちょこと刻みましょう。次が最後の走行です。1時間1分を切ります。1分切りました。しかし次が最後の走行ですので、しっかりと準備していただきたいです。残り40秒です。はい、3走目スタートです。刻んでくれました。はい、はい、先生ありがとうございました。それでは136番目から5秒、はい、では次行きましょう。こちら埼玉県立
見学開始してください。はい、新座総合技術高校三浦裕貴さんのロボットの黒谷です。ここから怒涛の埼玉県立新座総合技術高校のターンが来ます。エクサで取れてないはい、1回目スタートです。1回目スタートです。直線でカクンカクンしていらっしゃる。おーっとースタートです。残念、イタリアです。ちょっとクロスラインが困惑してしまったようでぐるぐると。そうですね、はい、そこをカーブが残っちゃったんですね。ですね。スタートです。東京フォーキュリナイトカーフリー高校中田直樹さんのロボット。コーネットです。上の走行です。クロスのラインをマーカーと勘違いしてしまうってきっとありますよね。はい、2番目スタートです。中田さんは今年初めてマイクロマーションを見学されたそうですが、一番難しかったところってどこですか？さあ、2回目そこスタート。すごいです。スタート時にウィリーみたいになりました。使用なんですか？すごいです。すごいです。さあ、記録94秒走れました。まもクロスを超えましたよ。単位もらえますか？先生に言いたいと思います。先生、単位を上げてください。はい、3走目スタートです。ゴールです。1分5秒22。3回目も完走になるか。クロスを超えました。いけるか。ちょっと今もうどうしましたかね。別にくるっと回ったこと自体は別に NG ではないんです。でその表紙に、コンサートしていると NG なので、この距離で見ていてちょっと協議します。はい、協議に入ります。ラインから車体何かしら入っていればいいんですけど、車体が外れてしまうので。わかりました。オンラインでいきます。オンラインです。ということは記録になります。はい、記録残します。はい、はい、検索してください。こちらも埼玉県立新座総合技術高校の吉永大輝さんのロボット、ヘルニアです。ヘルニア腰のやつですかね。いいですね。アマゾン川にいるやつじゃないですよね。ピラニア感が はい、1回目です。スタートしました。ユニーマートが生徒さん皆さんそれぞれやっぱ違うんですね。ホールです。8秒3収録8秒3収録です。1回目から10秒ですよ。これはですか、先生を超えた単位がもらえるんですか？本当ですか？そういう感じですか？そうだと思います。そのことです。皆様打倒先生でいきましょう。はい、2走目スタートです。はい、2回目の走行です。ということは腰の痛みに耐えて頑張って作ったっていうことかな。大変でしたね。おーっと、ある記録8秒168。徐々に縮めてます。1時間1分45秒になります。15秒しっかり記録を縮めて。次が最後です。次が最後の、はい、3走目スタートです。3走目のそこスタート。直線を、さあ先ほどよりタイム縮まりますでしょうか。ゴール記録8秒110ほど少しずつ縮みましたね。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。吉永大輝さんでした。それでは、ね、スタートの
ここです。14秒、はい、15秒、はい、15秒、はい、はい、1走目スタートです。はい、2走目スタートです。マイクロモードスタートです。車もそうですけど、やはり車高が低いと安定性が増すんですかね。そうだと思います。多分そうだと思います。いくらのにゴールしていました。はい、ゴールです。記録11秒24、11秒24です。マイクロモードスタートだから男性6位です。残り時間1分18秒、はい、時間はありますよ。まだまだありますよ。一時走行は予定としてありますか。はい、三走目スタートです。スタートしました。これが最後の走行です。タイム縮んで10秒台とかにしているといいですね。さあ、記録はゴール記録11秒64に、11秒64に。はい、2走目